はい、皆さんおはようございます。週刊広島瀬戸内新聞ニュース、2024年第21週と、いうことでお話をしたいと思います。まずね、米国に舐められる広島、一つの大きな今週の柱、そしてですね、長期政権ね、腐敗のね、広島とね、1年生知事がね、暴走する兵庫ということですよね。そしてね、袴田事件、検察が逆ギレしているという問題ですね。また、ね、イスラエルのネタニヤフ容疑者、逮捕状ということもね、大きなね、ね、逮捕状ということもね、出てます。まあ、ほんまね、いろんなね、動きがね、今週もありましたけどね。まずね、米国に舐められる広島という意味ではね、まだ核実験、5月19日にね、発覚をいたしました。米国が核実験をしていることがね、5月19日に発覚をしたと。で、実際には5月18、14日に、ね、実験をしていたということですけれどもね、米国は。まあ、サミットね、ね、1周年、過ぎました。サミット1周年っていうことはね、まあ、あのサミットではね、一応核なき世界を目指すというふうにね、米国はね、あのサミットでは言ってたんですけどね、実際にはあの広島ビジョンっていうのはね、先制不使用、核兵器の先制不使用にさえね、言及しない。こんなね、ビジョンでね、核なき世界なんかできるわけないですよね。そしてね、米国とかね、まあ、米英仏ね、こういった西側の核は防衛用だからいいとかね、そういう内容ですよ。なんじゃこれですよね。でもみんな期待しちゃったわけですよ。で、もう1年経ってこのありさまですよ。言わんこっちゃない。俺に言わせりゃ。言わんこっちゃないですよ、はっきり言うと。だから言わんこっちゃない。はい。まあまあ、そもそもね、G7 広島サミットなんていうのはね、いわゆる旧白人帝国主義の国々のね、集まりですよ。日本以外は日本と、まあ、カナダはね、旧植民地ですからね、帝国主義だったわけではありませんけどね。日本とカナダ以外はもうみんなに旧白人帝国主義の、国々ですよ。そういう国々が集まってね、何がね、期待できるかっていう問題ですよね、核兵器の問題ね。そういう国々だけが集まってね。それはね、ちょっとね、過剰期待が過ぎたし、で、広島という場所でね、開くのにはね、あんまり、ね、そうふさわしいね、会議でもなかったんじゃないのかなというのがね、僕の思いではあるんですけどもね。まあ、とにかくね、広島はね、バイデン大統領に完全にね、舐め切られてしもうとる。舐め腐ったる。バイデンはね、逆に言うと広島はね、舐め腐ってるということですよ。まあ、ほんとね、はっきり言いますよ。86の平和記念式で、ね。まあ、イスラエルもね、米国もね、本当ね、ロシアを呼ばないんだからね、まあ、ね、イスラエルもね、米国もね、呼ぶべきではありませんよ。ただね、原理原則はね、全部呼べばいいと思うんだけどね。だからね、それでいいと思うんだけどね。でね、米国について言うとね、もう原爆慰霊碑の前でね、We America, Never Repeat Wrongs。それぐらいをね、言わせるべきですよ。We America, Never Repeat Wrongs。ね。これぐらいね、言ってね、過ちは繰り返しませんから。ね。それぐらいね、ことをね、原爆慰霊碑の前でね、言わせなきゃダメです。謝罪させなきゃダメですよ。それがね、することをね、参加のね、条件にすりゃいいと思いますよ。でね、ネタニヤフ容疑者についてはね、ついに逮捕状もね、出ましたけどね。まあ、ほんとね、すごいですよね。まあ、国際司法裁判所ね、のご努力ね、感謝をいたしますとともにね。まあ、これ本当に逮捕状が出ればね、日本にも来れなくなります。日本もね、ICC ね、入ってますからね。ネタニヤフ容疑者が来たらね、逮捕しなきゃいけませんね。まあ、非常に外交がね、できなくなると、ネタニヤフ容疑者が。
まあそうなるとね、かなりね、まあ外交に差し上げで答えるんじゃないかな。まあガラント国防相をね、逮捕状が出ればね、うん、まあ日本との防衛協力という意味でもね、やっぱり防衛協力のためにね、日本に来た途端にね、逮捕されるとかね、まあそういうこともね、ありえますよね、うん。まあ逆に言うとね、逮捕状がね、出てるような人物が率いてるね、イスラエルとね、やっぱりこれはもうね、軍事協力なんていうのはね、防衛協力なんていうのはね、持ってのほかだしね、日本もね、考え直してね、いかないかと思います。まあ原理原則はやっぱりね、広島の平和記念式はね、全部呼ぶべきだと思うんだけどもね、うん、今回に関して言うとどうなのかなと。うん、まあイスラエルのね、だからロシアはね、呼ばないということを堅持している以上はね、まあ呼ぶべきではないと。米国とね、そしてね、イスラエルもね、呼ぶべきではないなというのがね、あります。それからね、まあ長期政権腐敗の広島ね、湯崎知事ね、一年生知事ね、湯崎広島とね、ね、それからね、斉藤ね、知事のね、まあ兵庫県、もうね、もうどっちもね、おかしいですよね、どっちもおかしいね、はい、はい、ね、どっちもおかしいですよ、まあ、ね、湯崎、湯崎広島はね、やっぱりね、長期政権のやっぱりね、やっぱり、もう、これはね、いけませんね。うん。うん、例えばね、もう産業、後でご紹介しますけどね、産業廃棄物の問題、ね、住民訴訟を起こされてますけどね、とうとうね、広島県相手だったね、住民さんね、だから広島県はね、結局今ね、業者と一体化してね、住民に対して裁判を戦ってるんですよ。だからもうね、県プラス業者対住民というもう構造になっちゃって、湯崎広秀君、広島県知事はまさにね、県民のね、敵となっている。広島県民の敵である。ね、こういう状況であります。はい。ね、広島県民の敵、湯崎秀彦。ね、うん。そのようにね、私はね、思うわけですよね。それからね、ね、ほんまね、県病院にね、統廃合してね、駅北のね、巨大病院、これもとんでもないですね。びっくりしましたね。1300億円 ?1400 億円なんやそれって話ですよ。はい。ね、うん。普通で公的病院のね、統廃合つってもね、国が進めてる。50億がね、関の山ですよ。何が1300、1400億ね、ふざけるなって話ですよね。で、そんだけ銭があるんであればね、例えばね、医者のね、やっぱりその、ドクターの給料を上げてあげるとかね、あとはね、やっぱ一番ね、しんどい思いしてるのはね、一番不足してるのはやっぱ地域医療のね、しんどいところになってるね、ドクターですよ。ね、そういうね、ドクターのお給料バーンと上げるとかね、してやればいいじゃないの。あるいはね、そういうところで、ね、若いお医者さん働いてる場合にはね、じゃあね、週末にはね、じゃあ、大阪やね、福岡やね、行ってね、それでライブね、見に行けるぐらいのね、お給料出してあげるとかね、それぐらいね、すりゃいいしね、あとはね、まあ、地域医療でね、しんどい原因の一つがね、やっぱり安全ですよ。安全対策。ね、2年半前、2022年の1月27日、ね、渡辺宏被告がね、ババーっとね、猟銃ぶっ放して、ドクターね、地域医療で頑張っておられたドクターをね、射殺し、そしてね、一緒に来てたね、介護士にもね、瀕死の重傷を負わせるという、とんでもない事件がね、埼玉県富士見野市で、ね、発生してます。なんやこれって話ですよね。うん。で、こういうね、渡辺ね、容疑者もね、みたいなね、またね、被告みたいなね、予備軍はね、すごいね、今ね、多くなってるわけですよ。めちゃくちゃね。うん、本当にね、それでね、いいのかっていうことですよね。うん、渡辺被告のね、予備軍でね、だんだん人もね、増えて、そういう中でね、ほんとね、やりにくくなって、やっぱりね、医療従事者、介護従事者の安全をね、
するのが法律をね、条例を作るっていうのがね、するとかしないでね、いきなり巨大病院でね、若い医者を引き寄せて、なんやそれって話ですよね。話にもなりますよ。一方でね、またね、平川教育長なんかね、違法行為はね、かばうと。ね。なんだ、改革のね、あれだとか言ってかばうとか。なんじゃそれですよね。それからね、あれですね、兵庫県の斉藤知事はね、この方は逆に1年生の知事ですよね。もう、これも暴走というかな、乱行ですよね。もうご乱行と言うべきですよね。まあ、ひどいですよね、これもね。なんかね、20メーター歩かせただけで、部下はどないつけとか、チラシに自分の顔を載せてくれないから、部下をどないつけるとか、もうむっちゃくちゃですよね。うん、で、またね、授乳室を利用してたとかね、そんな話でもね、ありますよね。お前、子連れでもねえのに、何で授乳室に入ってんだよって話ですよね。やばすぎますね、斉藤知事。はい。おかしいよ、絶対。まあね、部下が忖度してね、そういう場所を選んだっていう可能性もあるけどね。それにしても、それはたまた斉藤知事が普段から怒鳴り散らしてるから、そういうことになるんじゃない。斉藤知事もね、おかしいですよね、こいつも、ね。こいつって言い方もあれですけどね。おかしいよ。で、また、県民局長、元県民局長がね、告発したね、元県民局長はね、告発文は、だから革新的な部分は、なんか事実ではないとかに決めつけてね。で、その調査をした弁護士っていうのが、ね、また利害関係者。なんやそれって話ですよね。もうね、第三者委員会を作るとともにね、ポポポも百条委員会やるしかないんですよ。そしてね、県民局長はね、やっぱりちゃんとね、懲戒処分は撤回してあげるとね。だから、間違ったというかね、疑わしい、ね、第三者性が疑われる人に、ね、調査されたことでね、懲戒処分を受けた人についてはね、これはね、もうちゃんとね、してあげないとね、本当ダメですよね。そして、袴田事件、死刑刑求刑袴田岩さん。むちゃくちゃですよね。検察逆切れしてますね。もう、証拠からしておかしいわけですよ。だから1年2ヶ月後にね、味噌タンクから発見された、捨ててこと、それからズボン。なんかね、ズボンの方よりね、捨ててこの方がね、血痕がね、大きかったところに、なんやこれってありえないだろうって話ですよね。ありえないですよね、ズボンの方が表なんだから。ね、逆に、捨ててこをね、上に履いてたとか、そんなことはね、ありえないわけだからね。それからもうね、もう、1年以上経って血痕がね、赤みをしてるとかね、全然ね、もう何をかね、言わんやんですよね。まあ、本当これ、証拠の捏造という疑いも非常に強い事件です。はい。有罪になるべきは袴田さんではなくてね、それこそね、証拠を捏造したね、警察じゃないのかなと思うけどね。そして、茶番選挙、仁義なきね、候補者選挙、ね、出版記念講演会が、ついに決定をいたしました。6月9日、日曜日、祇園講演会、13時から。そして、6月16日、これも日曜日、朝南区民文化センター、この2カ所開催、ね。この2カ所開催ね、2週連続、2カ所開催、ね。それも、朝南区、ね。半蔵先生のね、住んでおられるこの地元で、ね、開催ということでね、ぜひ、半蔵先生の地元の皆さん、ぜひね、朝南区の皆さん、ぜひ、よろしくお願い申し上げます。ね、立憲民主党からね、声がね、かかりながら、ね、河合案里さんのね、失職いとまわず選挙、ね。私も立候補しましたが、半蔵先生が出るんだと俺出てないよ。ね、そういう選挙ですよ。ね、そんなね、半蔵先生はね、なんでね、納期にするんですか、立憲民主党は。ね、1年以上もスタンバイさせて、仕事もセーブさせておいて、ね、いきなりね、その宮内さんっていうね、誰やこれみたいな、ね、方をね、また、引っ張ってきてね。まあ、そういうことですよ。やっぱりね、そこをやっぱりね、広島県民、広島の野党関係者もね、反省していかないとね、やっぱりね、広島の政治は良くなりませんよ。ね、湯崎さんは、知事もね、腐りきってる。ね、そういう中で、でも逆に言うと、ね、ちゃんと対抗すべきね、
あと、ね、まあ、地元選手の岸田さんもね、グダグダと。ね、そういう中でね、シャキッとね、しなはね、ダメですよ。うん、全然シャキッとしてない、広島の野党は、うん。そのことをね、やっぱり強く申し上げたいと、申し上げございます。まあ、その他にもね、ほんと PFAS がね、76倍とかね、まあ、ほんとね、なんやこれって話ですよね。これもね、アメリカがね、舐め切ってってことですよ、日本をね、そこで広島はね。あ、そうそうそうね、知事ね、まあ、宿泊税の問題なんかもね、湯崎知事暴走してますね。修学旅行税か取ってどないすんねんとかね。そもそもね、地方分権って言いながらね、県がね、金取って、ね、それで市町に食われてどうなんねんって。いろいろな、ね、問題があると。暴走する湯崎知事。一方でアメリカには舐められる湯崎さん。なんとかね、していかないといけないです。はい。引き続きね、湯崎秀彦知事をね、打倒し、そしてね、広島をあなたの手に取り戻す。そしてね、産業廃棄物から水を守る、教育を守る、医療を守る、そういったね、広島庶民革命、皆さんと一緒に、進めていくということをお約束いたしまして、私のお話、週刊広島瀬戸内新聞ニュース、2024年第21週、終わらせていただきます。とりあえずこれね、まあ、一週間のまとめ。まあ、カープね、2連敗しちゃいましたね。うん、タイガース相手に。タイガース強いね。やっぱりね、粘り強さっていう意味ではね、まだまだタイガースが上です。やっぱここね、タイガースを倒せるようになったらね、今年広島は優勝ね、カープ見えてくるんじゃないのかな、と思いつつ、最後のね、終わらせていただきます。最後までご清聴ありがとうございました。それではね、失礼いたします。